来るかな電車。ヘルシンキ、タンピ到着。南バスにトイレあったのにずっと我慢して、今も我慢してる。3時間我慢して。何時だ。博多駅みたいな。文明に戻ってきました。南はトイレのことしか考えてませんよ。地下鉄に乗ります。これホテル。ビリヤードある。ちっちゃんねや。え？隠し冷蔵庫や、嬉しい。電源入れたら。こんなところに洗濯機まであったよ。まずは洗濯。お前がおそろいや。これがヘルシンキか。ワクワクすっぞ。ここら辺がなんだろう。あ、なんか港もある。あ、なんで洗濯機がついてかなかった。一緒に来てよ。いや、なんでな。下や。怖い。もう取って持ってない。だってマイナス2回やもん。大丈夫やって。無理やって。何やねん。お願い。ほんまに言ってる？ほんまにやって。ガチ？冗談やろ？冗談じゃないって。ほんまに来てほしい。なんで？だって降りるだけや、一緒に。いや、降りるだけがいいやん。嫌やねんって。なんで？開け方わからんとかなってパニックだったらなるって絶対私全部一緒がいいの。チケットもいつも置いていこうとする。じゃあ荷物多いからさ、嘘つけさった場合やん。そう、でも一人にされる方がもう不安やねん。兄ちゃん別に対処できへん。待ってくれたらいいやん。絶対戻ってくるやん。みなみさ、韓国で一回さ、うん、道のこと待って待ってないのに、なんか立ってちょっと道のこと来て待ってちゃんなっちゃう。あ、待って、逃げてきた、怖すぎて。いやヘルシンキユニ、ヘルシンキユニめちゃエロいな。ヘルシンキ大聖堂チラ見しまーす。絶対ソファーの方がいい。あ、席、うん、あ、いい。おしゃれ中華すぎやろ。コシジャン炒めどう？美味しい。辛い。辛い辛い。辛かった。文句言うな。遅い自覚ありました。はいちゃん、いただきまーす。これが何やっけ？スライスポークインスイートソース。ポークの唐揚げ。うまい。うまい。うん、うまい。なんか見えた。フィンランドの土曜の夜、あげあげすぎる。え、クラブ？何あれ？え、観覧車とかもあんで？いっぱい人いる。いや、どこで何してんねん。にぎわってるな、街。うん、土曜夜です。港町土曜夜にぎわってます。9時、ただいま9時。9時、すごいよ。これからやな。こちらも混ざる。あ、確かにちょっと眺めいいかも。ちょ、いや、よくはないか。ホリデーって書いてる旗に。あ、みんな写真撮ってる。ピースしよう。どこの何かわかりません。なんやっけな、これ見たわ、地図でさっき。ルクアの階段みたいになってる。めっちゃパーティー地域からさよならします。めっちゃ行かんくてよかった。で、あのじいちゃん、ピャンソン公園に到着。ピャンソン、多分
見て見て、トーベヤンソンの絵描いてる人いる、妖精みたい。全然納得いってないや。あっ、トゥルルーン、トゥルルルーン、トゥルルルルーン。すぐ雑貨に取られるやん、木。面白すぎる。大聖堂の前、ありとあらゆる階段にみんな募りますね。来た来た、マリメッコストックフォーリンヘ本番。マジちっちゃかったね、一瞬だったね。大散歩です。逆光の夕焼け、中央駅。おお、あちこ。川沿いにミニジムがあるよ。